い、久しぶりの関空です。中がすごく綺麗になっててびっくりしたんですけど、ここに到着するまですごい時間がかかりました。本当はね、なんか食べたかったんですけど全然時間がなかったです。ではでは、今から韓国のキンポ空港まで行ってきます。どこで？いた、いました、いました。同業者録音です。無事会いました。はい、ホテルにやっと到着しました。私の部屋は1、2、こっちか。今回ホテルは、オークウッドプレミアホテルです。 5X の中にあります。うわ、広っ。はい、めちゃくちゃ広いです。あー、すごい、なんか渋いシックなお部屋でございます。広い。今気づいちゃう。台所ある。あ、キッチンか。キッチンあります。普通にここで暮らせる。小谷さんはね、ちょっと違う階になっちゃったんですけども、いいお部屋だといいな。眺めは、森かな、あれ山かな、ありますね。今日はね、あいにくの雨でどんより曇り空なんですよ。夜になったら綺麗なのかな。いいお部屋ですね。洗濯機もある。あ、全部あります。アイロンも。すごい。今から子熊田さんも合流するので、みんなでなんかご飯食べに行こうと思います。でもあんまり前ほどの感動がなくなってしまいましたが、本当だ。よし、アラビカ行く？あ、本当だ、アラビカ行く。パーセントなってる。おしゃれ。おしゃれ。普通に切ったの。あのね、これザクッザクッ。そう。こう。そう。緑。あ、本当だ、緑だ。茶そば？茶そば？こ、十字に切る。十字。そうそうそう。これでいい。それでいい。終わり。それで大丈夫。はい。あ、トルロンパンだから入れたい。トルロンパンの。ん？トルロンパン。トルロンパン。うん。おはようございます。あ、眩しい。今日は、プロジェクトドール、大きなドールのイベントの日です。頑張ります。タワーが見えた。
はい、お疲れ様でした。到着しました。いつもの JW マリオットトンデムンです。今回もアップグレードしていただいて、オープンザウィンドウでお願いします。あの曇り曇り曇って夕方、あれ今までで一番高い、あれいつももうちょっと下、確かにいいお部屋。あ、トンデモン、上から望むトンデモンです。広いお部屋です。今回はなんかフルーツもいただいております。なんだろう、魚か、よいしょ、なんかバッファローウィングか、ミスアロー、チームブラッサー、ボンボンチョコレート、バスクチーズケーキ、ホールでやる、あれ食べるね、食べるよね、ちょっと食べちゃうよね、お腹空いたもん。お酒もいっぱいあります。なんだろう、とかいっぱいある。今から小熊座のひろこさんとご飯に行くって言ってるのに、ラウンジに来てちょっとだけ食べます。ティラミス持ってきちゃった。タチウオ、大きいな、タチウオ大きいな。あれでもそんなに混んでる？あ、ちょっといっぱいいるよ。本当？あれ待ってる外で。え、あれ待ってる？じゃあ番号をねもらうんですよ。でここに出る。そう、番号で、だから分かりやすくてもらってきた。16番ゲット。ここにピコーンって光る。美味しさ、ここに結構生々しいよわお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 、これ小熊って書いてあるよ。さつまいもの、私スイートポテトなさつまいものこと小熊っていうの。あ、そうなんだ。この小熊ラテって美味しいんだけどね。え、次じゃあ頼んでみる。はい、やらかしました。イベントで買ったミニチュア家具を部屋でひろこさんに見せてあげることになって、でやっと気づいたんですけども、ミニチュアが入ったカバンをタクシーに忘れてしまいました。レシートがなかったので、どのタクシーかわからなくて、ホテルのスタッフさんにも見つかることはかなり難しいと思いますって言われてしまいました。こんなにね買ったんですよね。足元がねとっても広いタクシーだったんで、下ろし忘れてしまったんですよ。それもね、真っ黒のカバンで見えてなかったんですね。はい、でもね、あの少ししたらお部屋にいたらスタッフさんから電話がかかってきて、見つかりましたと。もうね、夜の10時20分か30分ぐらいだったんですけど、今からタクシーの方がお見えになりますということで、すごく優しい方でね、持ってきてくださいました。本当にありがとうございます。助かりました。そして皆さんもこういうことがないようにお気をつけください。おはようございます。マリオットの朝ごはんはすごいです。
方のコーナー。うん、何しよう。どこ行くの？どこ行く？どっち行こうとした？回ろうとした。あ、わざとあっち行ったってこと。あ、よかった。お花バッグにいい？お花バッグに取ったけどこれいい？あ、動画だよ。行こう。押し入れ行こう。自分にしちゃうと、あ、お腹いっぱいになる。あ、ごめんごめん。ホットクとかぶる。油で揚げる。じゃあユッケ系の、揚げない系のやつがいいかなと思って。うん、そう思う。なんかいっぱいハンバーグでなんか見た気がするんだけど全然ないから、どっか行っちゃったのかな。でもなんか引き薄、引き薄ミントップ総力とチヂミこれですね、すごい一番ベーシックはい、いただきます。はい、山ほどこんなに食べる。絞りたてごま油とか。あー、瓶詰め、瓶詰めごま油などなど、裏道を行きます。塩クワベギ買いました。出来たて熱々。何だ、温度測るんだ、すごっ。あ、モッサに、モクサルってどこの部分なんだろうね。肩肉。あ、じゃあ美味しい。肩ロース、柔らかいところ。わー、さあ。パイナップル？パイナップル。あー、パイナップルなんだ。美味しそう。マッコリハイボールです。こっちがサムギョプサルで、こっちがモクサル。はい、ミョイナムルを巻きまして食べる。うまい。見てください。本当だ、そばみたい。 Thank you。 美味しそう。おそばみたい。 ありがとうございます。ドブして、ドブしてた。帰ってきた人がいますね、この高級ホテルに。ワンワン、はい、笑われてるよ。はい、笑われた。世界ヨーグルト研究家の小谷です。今日は韓国のヨーグルトビヨットを食べたいと思います。いきます。
怖い。こ怖い。やらかそう。あ、痛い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 。痛い世界各国でヨーグルトを食べていますので、ヨーグルトにはなかなかうるさいんですが、ちょっといただきたいと思います。酸味が少なく美味しいヨーグルト、チョコレートがサクサクで美味しい。でもよく味わって食べると別に普通だわ。なんでこれ毎回食べるんだろう私。あ、でもおはヨーグルトの味がする。違う？ヨーグルトだけで食べたら言われてみたらおはヨーグルトの方が、うん、美味しい同じような感じがする。おはヨーグルトの方が美味しいかも。食べますってさ、うんうん、あのインスタにあげたらさ、うん、韓国のさ、私も学生の頃よく配偶しました。学生のそういうやつ。学生のやつだ。学生のおやつみたい。どうやら。そっか。何回目？100回目。100回目の。いただきます。クラワさん見えるけど、実はペラ1枚でございます。ぺったんこでございます。考えた不安の方がいい。ありがとうございました。なんか見たことあるって感じのやつだ。あのね、このカフェに行ってみたいの。でもね、これがどこにあるかがわかんない。合ってる合ってる。焼きそばじゃないの。焼きそばみたいに売ってるね。わざとね、多分そうだよね。美味しい？でも何味って言われたら全然わかんない。わーいわーい。プレモビルマンション。あ、これはあのいつもやるやつじゃん。やらなきゃ。顔ちっちゃ。かわいい。
の人が、うん、あの長く自分が集めてたやつのコレクション、そうそう、ピエロのコレクション、あ、じゃあコレクションって書いてあったんだ、すごい、足長いの、かわいい、ジュルミ来た子初めて見た、何さんだったっけ、何さん、これは韓国のハングルを考えた、はい、とても賢い王様、はい、なんかこの名前、セジョンデワン、セジョンデワン、デワンさん、よくわかりますね。てらしわー、ナンサムニだー、わーい、もらいました住民票、ちゃんとしたカード、しっかりしてる、すごいね、すぐ発行してくれた、面白い、ね、これ、持ってるとどうなるの、なんかいいことあるのかな、骨までしゃぶれってそういうことだ、骨を、すごい、身についてる肉が一番メインだから、これはそば粉のやつ、味がある、味がある、美味しい味があるやつだった、美味しい、美味しい味、あー、よかった、骨髄を、骨髄も手で食べて、そう言われた、骨髄、骨髄おすすめされた時にあのラーメンを出したら、うんうん、骨髄を細いで食えて、こそぎ落として食べる、こそぎ落として中身を食べますよ、あ、柔らかい、柔らかい、プルプル、コラーゲン、へえー、すごーい、もう初めてだわ、牛骨のスープ、コムタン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 ラーメンってこと、あ、コムタンラーメン、コムタンラーメン、バイ、いただきます、だってもう一番これアイスクリームみたい、ふわふわ、ふんふん、やんでないです。みんな傘をさしています。雨でございます。あ、すごい。真っ黒真っ黒の人たちがたくさん。すごい。あ、写真撮ってるんだ。あ、写真が撮りたいんだ。あー、すごい。綺麗な人がいっぱいいました。寒そう。今日はね、13度ぐらい。寒いよね。大丈夫。おしゃれは我慢。すごい。かっこいい。なんか見るだけで楽しい。あれ？あ、こっちが入り口。すごい。かっこいい。かわいい、かわいい、これは何屋さんですか、うっそー、すごい、キンフォークのお店があるんだ、あのキンフォークかな、あの雑誌のキンフォーク、おしゃれな雑誌、あ、本当だ、ちょっと見よう、
ークみたいな。ジンロ。あ、ほんとだ、ジンロだ。ジノくんいる。知らなかった、ジノくんのこと。すごっ。ジンロくんのテーマパークすごい。並んでないし、行ってみよう。こ、右と左の、あ、英語書いてる。なんて書いてる、読めないな。Please line up to, up to make a payment with kiosk で、クヨスクで払った後、こっちに並んでくださいかな。出来たてだよね、多分ね。カサミだ。あ、4つ入ってます。はい、はい、あ、ふわふわ。1つ食べ歩きます。うん、おいしい。あ、バター、バター気をつけた方がいいか。油すげえ。もう帰りたい。あ、でも昨日の夜とまた違う、明るい、こっちが明るいから。あ、なるほど。こんにちは。こんにちは。こんにちは。ただいま。ただいまだよ。ピックアウトって書いてる。あ、本当だ、アイラベル。アネオハセヨ。ここで注文するんだ。あ、でもそしたらカードでなっちゃうか。まあいいか。どれがいいですか。おすすめを。これがお肉。これがツナマヨ。これが美味しそうだな。うんうん、はい。しましょう。これを一つ。うん。夜のラウンジテラスの眺めです。綺麗です。あっという間にもう明日帰る日にちとなってしまいました。早い。小谷さんは今サウナに行っています。アーティストベーカリーさん、どれだけ人がいるんでしょうか。あ、すごいな、これはすごい。これはこれはパッと買えるような状況じゃない。はい、みんなイートインしたいはずだから、はいはいはい、ちょっと見てみようか。あ、ごめんごめん。前の前ぐらいだったらなんかドーナツばっかりやったから、ね、なんかドーナツ屋さんが並んでて、うん、ああ、もう塩パンだ。忙しいな、流行りは。うん、あ、多いね。こっちもやっぱり今回、あ、前ほどではないかな、前来た時ほどではないけども、街、あ、マジ。すごいね、食べ物の力って。
4時間待ちって4時間、中で食べるも持ち帰りも4時間待ち大丈夫かって言われた。大丈夫じゃない。同じカメラを持ってるの。彼も同じカメラを持ってるけど、同じなんだけど、めっちゃ使ってる。かっこいいね。ね。Have you ever been to Japan? No, yeah, a long time ago. A long time ago. A long time ago. なるほど。いっぱい種類あるね。一番ノーマルのはこれか。プレーンソフト今売り切れってこと？あ、でもプレーンソフトとハードとあるある。うん、ここが売り切れ。今ゼロなんだけど。 Excuse me? It's sold out? No, waiting 15 minutes? Yes. OK. 15分後いいね。いつもこうだな。Can I take it to Japan? Okay. I'll take it. Thank you. 買いましたね。いっぱい買いましたね。帰ろう。Thank you. 血吐いてるでしょ。これはこっちだよね。めっちゃ出てる。あ、全部出てるシステム。